の動きはすでにギルモア陛下に伝えてある。こうしていられるのも今のうちだけだぞ。覚えておけ。弱い奴ほどよく吠える。作戦成功だな。さあ、彼らに事情を説明しましょう。ありがとうございます、プラレット姫。姫がお戻りになったということは、ギルモアの独裁を打ち破る日が来たということですな。我々にできることがあれば、遠慮なく言ってくだされ。ありがとう。確かに、私はサルラス領主レナード卿の協力を得て兵を起こしました。そしてギルモアを倒し、国民を助けるつもりです。しかし、その前にあなたたちに説明しておかなければならないことがあるのです。それはどのようなことでしょうか。実は、まさかそのようなことを。確かに国民のためを思えばその方法が良いでしょう。しかし、カルザス王家はどうなってしまうのです。私のことは心配いりません。もはや時代が変わったのです。これからは王族や貴族といった階級社会ではなく、実力ある者が皆を先導することが必要なのです。その結果、やはり先導者が貴族になったのならば、それはそれでいいのです。要は、民衆の幸せを考えて行動できる人材を民衆が選ぶことなのですから。ほんと、あんたも変わったよね。ちょっと前とは全然違うよ。ブレンダさんにどやされたからですよ。あたいは別に。とにかく、彼女はギルモアによって虐げられた民衆を救うだけでなく、今後独裁者が生まれないような世界を目指している。あなた方も彼女に協力してくれないか。もちろん協力させていただきます。ただ王家の方が国民のために自分の地位を捨てるという考え方に驚いただけです。こちらこそお願いします。ぜひクラレット姫のお考えについていかせてください。ありがとう、皆さん。差し詰め、我々の役目は民衆を説得してクラレット姫のお考えを広めるとともに、ギルモアと戦うための同志を募ることですね。はい、よろしく頼みます。はは。それでは皆様方はこれからどうなさるのですか。そうだ、俺もそれを聞きたい。エストールに行こうと思うの。エストール。この国で広く信仰される光の大神殿があるんですよ。なるほど、エストールの協力を得て民衆をまとめるお考えですね。はあ、これがあのクラレットかね。人は短時間でここまで変われるもんなのかい。それじゃあ早速行きましょうよ。大変です。どうしたのですか。我々の動きに気づいたギルモアがレナード公爵の率いる本隊へ大軍を差し向けたのです。クエイドが言っていたのはこのことか。それで戦況は。我が方の10倍はあり、もっても3日かと。そんな、サルラス軍との距離を考えると今から戻っても間に合わないじゃないですか。どうするのクラレット。まさかこれほど早い対応を取られるとは。ここで俺たちがサルラスの連中を見捨てれば、
民衆はついてこないだろうな。どうしよう。あたいが何とかしてみるよ。ブレンダさん、何とかするってどうするつもり？そうですよ、ここから急いで戻ったって3日はかかってしまいますよ。それにもし間に合ったとしても僕たちだけでどうやって戦えばいいのか。その辺を含めてあたいに任せてもらえないか。確かにこのままではどうにもならない。ここは少しでも可能性が高くなる方にかけた方がいいかもな。そういうこと。それからクラリ、何？ちょっと、ただ一つだけ条件がある。条件？この件がすっかり片付いてからでいいからさ、あいつの後にでもラングリッサーとアルハザードを貸してほしいんだ。あなたの剣を？しっ、声が大きいよ。というわけなんだけど、どうかな。どうって言われても。ちょっとの間でいいんだ。あたいはそのためにこの大陸に来たんだからね。それで力を貸してくれるなら。決まりだね。それじゃああたいは行ってくるからさ、みんなここで待っていてよ。元帥閣下、石膏部隊が敵と接触した模様です。エミリー、我々も出るぞ。他の部隊が集結するまで我々で連中の足止めをするのだ。はい、ランフォード元帥閣下。なかなか素早い反応だ。さすがイザロフを倒したランフォード将軍、いや元帥だが、ボロボロになった正規軍に何ができる。我が方は敵の3倍です。連中には万に一つの勝機もありますまい。だからといって気を抜くなよ。我々の戦いは今始まったばかりなのだからな。はっ。あんたがこっちの大陸に来てくれて助かったよ。どうしたんだブレンダ、剣は手に入れたのか？まだね。それより何か便利な兵器を貸してもらいたいんだ。おいおい、俺たちが兵器を貸し出すだって本気で言ってるのか？剣を譲ってもらうために協力することになったんだよ。だから何かいい兵器を貸しておくれよ。貸すと言ってもな、直接攻撃力を持ったものは危険だし、まずは使用したい状況を聞こうか。あたいらに協力してくれるやつの本体がギルモア側の大軍に包囲されたらしいんだ。それで3日と持たないだろうって話なんだ。あたいらが救援に向かっても間に合わないし、それにこの兵数じゃねえ。つまりお前たちを短時間で遠方に運び敵を蹴散らすことができるものか。しかも攻撃力を持たない兵器となると。そんなものあるのか？ないことはないが、要は使い方の問題だな。それじゃ早速貸しておくれよ。仕方ないな、少しだけ助けてやるか。ただし戦いに終わったらすぐに返すんだ。もし奪われそうになったら絶対に破壊しろ。今の世界には過ぎたものなんだからな。分かってるって。レナード様、ダメです。上空のカルザス飛兵隊に動きを見張られ、退路が確保できません。完全に囲まれたか。だがここで我々が倒れればこのエルサリアは完全に腐ってしまう。そうさせないためにも我々は負けられぬ。みんな
夜まで耐えてくれ。そうすれば騎兵隊の目をくらますこともできる。総員死力を尽くせ。おう。さっきはあんなこと言っちゃったけど大丈夫かな。どうしたの。あ、いえ、こっちの話気にしないで。そう、それならいいのだけど。でもブレンダさん、どうするつもりなんでしょうか。急いで救援に向かう必要があるのに、もう半日もこうしているんですよ。だけどあの時に急いで出発したとしても救援には間に合わないわ。それはそうですが、でも少しくらいなら助けられたかもしれないじゃないですか。そうだな、確かに今が貴重な時間であることに違いはない。まさかとは思いますが、逃げたのでは。それはないだろう。どうして言い切れるんですか。確証はないが、ブレンダは逃げるようなやつじゃないと思うんだ。何この音。あ、あれ。あれは、まさか古代遺産。すごい。おーい、お待たせ。これなら一気に飛んでいけるな。このような魔導兵器があったと聞くが、まさかこの目で見ることになろうとは。我々に対して無謀な攻撃を仕掛けた根拠はこれだったのですね。どうやら間に合ったようだな。まだサルラス軍は無事みたいですね。この疲弊の連中がサルラス軍を監視するための目になっているんだね。カルザスが帝国にまで大きくなれたのも、他国に先駆けて騎兵隊に力を注いだからなの。上空を制圧すれば相手の動きがよくわかるものね。そうすれば先手を取ったり敵の死角を狙うことも容易だわ。そういうこと。俺たちの目的はその制空権を奪い、逆に相手の弱点を見抜くことだ。だけど相手は騎兵ですよ。戦いにくくないですか。だが俺たちが勝たねばサルラスを助けられない。やるしかないんだ。名約にしたの。
こんな古代兵器を持ち出すとは。だが、負けるわけにはいかない。まさか、ヘリック？行くぞ。どうしたんだ、クラレット。彼は私の知り合いなの。できれば彼と話がしたいんだけど。焦るな。戦いの状況を見て判断する。分かったわ、お願いね。なんかね、君が国を出てからいろいろとあった。ギルモアが新皇帝を名乗ってからこの国は変わってしまったんだよ。多くの貴族が彼のやり方に反発しながらも保身のために言いなりになっている。いや、今では貴族主義的な彼のやり方に反対する貴族はほとんどいないよ。まさかあなたもそうなの？もしあなたが以前の優しさをなくしていないなら、まだこの悪い政治に染まっていないなら、私に協力して。何を無駄話をしているか。敵と慣れ合うのも大概にしろ。お願い、エリック。以前のことは知らんが、